今17時19分、原村17時19分、南小島17時27分、徳島17時38分、徳島5時38分です。広谷17時48分、板野17時55分、池谷は18時8分、札幌バツ18時15分、佐野別田18時20分、下野は18時37分、池谷18時48分、終電高松到着18時54分到着、高松6時54分でございます。車のご案内いたします。車3両すべての3両とも自由席車、3両とも自由席車です。後ろから1号車、2号車、3号車と続きます。後ろから1号車、2号車、3号車、電車、自由席車。乗り号車は禁車です。2号車は禁車です。次に線別にましては1号車と2号車の車でございます。1号車と2号車でございます。時間のところで切符の料金をお買い求めなさない方、乗り越しなどご用ございます方、お知らせ